はいどうもプヤンです。天気もよく、ちょっと寒いですけれども心地の良い土曜日の朝です。今日は3月17日、本日からですね小田急ロマンスカー GSE が運行となります。その初列車をですねちょっと取りに参りました。まあ、とはいえですねちょっと手近なところで、撮ってるもんでですね条件はねあんまり良くないです。まあ、ご覧のようにですね日陰逆光ちょっとねポジション的にはね微妙なんですけれどもね、でもねこの際ねやっぱね一番列車を撮るということに意義があるということでですね皆さんに速報でお届けしたいと思います。はい、ということでですね町田にやってまいりました。もうね夜遅くなっちゃいましたね。もう今7時半過ぎました。ですね今日1日、GSE はですねほとんど空席がありませんでした。で満席で結局ね、席が取れなかったんですよ。でね唯一取れたのがですね、19時51分、町田から箱根湯本まで席が取れました。ということでですね、まあ、こんな時間からね箱根湯本に行くおかしな人はねいないっていうことで、まあ、取れたんだと思うんですけどもね。はい、ということでですね、一瞬箱根湯本行って速攻で帰ってきたいと思います。もうですねこの時間はね、箱根号とかじゃないですね、もうホームへですね、ホームへ箱根湯本行きなんですよ。でおそらくですね、まあ、だいたいホームへってのはもう町田とかね本厚木とかその辺まで乗るしか乗る人いないと思うんで、ね、そこから箱根湯本まで行くっていうのはもうおそらく乗るために乗るマニアの人だと思いますね。まあ、それでもね結構ね座席埋まってたんでね、どのぐらいのマニアが乗ってるのかちょっと見ものですね。ありがとうございます。どうぞよろしくお願いします。乗車証明書。あ、LSE だ。ないんだな、一瞬ちょっと早いんだこっちが。
のお客様、ご利用くださいましてありがとうございます。ホームウェイ7号箱根湯本行きです。まもなく本厚木に到着いたします。本厚木の次は旗の湯止まります。お出口は左側です。降りの際は足元にご注意ください。そんなわけでですね、私が座ってる席っていうのはですね、1号車の5番の席ですね、5番の席なんで、展望席が4列目までが展望席になってですね、で4列目までの展望席の後ろの、5列5番目5の A という席ですね、窓側ね。で手前に、こういうふうにあの台がついてますね、まあ、ここにだから、まあ、こういうふうにこう荷物を載せることができるわけですね、まあ、その奥にも、まあ、奥はちょっとねあの前の展望席の方が荷物を置くかもしれないですけどね。でここの、こっち側のこのドアってね、この基本的には開かないんですよね。だから上あの乗り降りはここからはできないです。後ろの方から乗り降りするしかないですね。でこの天井、展望席のねこの天井なんですけど、ちょっとなんかね他の車両に比べると、かなり低い感じがしますね。ということはこれあの運転席は比較的この昔の車両に比べると広いんじゃないかって気がしますね。でここからまあさっきあの、運転手さんが降りてきた場所なんですけども、ここから乗り降りをするようです。で足元スペース、まあ、比較的ありますね。木目調になってたりしてね。ここにもテーブルがあるみたいです ね。こういうふうにテーブルが10キロまで乗っけられるっていうテーブルがあります、まあ、これ使ってもいいし、この前のテーブル使ってもいいかもしれないですね。ここを押してぐーっとちょっとリクライニングする感じですかね。リクライニングの角度は結構ありますね。シートの硬さなんですけど、シートの硬さはね比較的、VSE とか MSE とかに比べると柔らかい感じがしますね、うん、ただXZ と比べると少し、シンプルな作りになってるような気がします。ブラインドをここに降りてくるブラインドですね。展望席は、ね、今夜なんであんまりよく見えないですけど、VSE とかに比べるとサイドの部分が見やすいんじゃないかって気がしますね。割と視界は良さそうです。 VSE はね結構ねこの辺りこの辺がね結構見えづらい部分があったんで、外側に座っちゃうとねちょっと見づらかったりしたんですよね。比較的こう見晴らしはいいような気がしますね。箱根湯本まで来たのにね、このまま帰るの残念ですけれどもね、箱根に泊まるのは高いんでね、このまま帰りたいと思います。はい、ということでですね、21時15分発箱根70号に変わりました、これで帰ります。はい、今度はですね、6号車ですね、前から 2両目です。
さっきのちょっと先頭車とちょっと違う感じがしますね。で、座席、これ多分なんかこう服を引っ掛けたりこうするんですかね。で、ここになんかこのコンビニのレジ袋とかかけられそうですね。で、ここはペットボトルをこう入れるんですかね。これなんだろう、これ傘かな、傘立てですかね。うん。で、これさっきの1号車とちょっと違うところ、この上ですね、上のこれ棚がね、棚があるんですよね、こっち側もね。うん、さっきの、ね、1号車で、ね、5番のところに棚の上がなかったんですよ。展望席も棚がなかったですね。どうしありがとうございます。どうぞ。はい、すみません。本番次に21時57分。いやー、またもらっちゃいましたね。やっぱり乗り心地はいいですね。うん、ただちょっと個人的に違和感がある部分があるんですけど、やっぱりこの連接台車じゃないんで、音がね普通のガタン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 なんですよね。なんかやっぱりロマンスカーっていうとね、ダダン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 っていうね、このリズムがねやっぱりイメージがあるんでね、ちょっと慣れるまでね違和感があるかもしれないですね。最後はやっぱりこの曲ですね。まもなく終点新宿に到着いたします。 JR 線、京王線、地下鉄線はお乗り換えです。お出口は右側です。また重ねてのご利用をお待ちいたしております。特急ロマンスカー箱根70号をご利用くださいまして、ありがとうございました。